カタローナなんかプリンみたいなやつ違うけどプリンとはちょっと違うけどプリンみたいな、なんか上がなんていうのかな、なんかプリンよりもっとクリームっぽい生地でプリンみたいなあんな感じに固まってなくて、そんなで上がブリュレみたいな感じ、炙ったら砂糖、そうブリュレだね、ブリュレ、上がブリュレだ、砂糖をこうさバーって引いてあって、それにこうバーナーとかで焦がしてブリュレにって感じです。それもあのカタラーナ、カタラーナ意外と知らないんだね、なんか普通にみんな知ってるやつかと思ってた、意外と知らないんだ。カタラーナスイーツですね。普通に知ってるやつかと思ってた、みんな。知られてないのか、知らなかったわそれ語らんの美味しいよ、プリン好きな人は絶対に好き。つぶがい、え、つぶがい初めて食べたお寿司で、なんかねこの間めっちゃ前にバーベキューした時につぶがいを食べて、初めてねバーベキューで、そのつぶがいが美味しくて食べてみたんだけど、初めて食べてみた、でもバーベキューのつぶがいの方が好きだった焼いてるつぶがいの方が好きだったかな、お寿司のつぶがいより焼いてるつぶがいが好きだった。そう食べて、今度お寿司行ったらつぶがい食べてみようと思ってたんだけど、でそれで今日食べてたけど、バーベキューの焼いてるつぶがいのが好きだった。カエルいて、カエル普段食べないんだよね、お寿司屋さん回転寿司行って食べない、カエル。つぶがい全く、前にバーベキューの時に初めて食べた、2回目だね今日で。焼いてる方が好きだな私は、お寿司より。カエルも、カエルしか食べない、普段食べない回転寿司って。前回バーベキューで食べた時に美味しかったから食べてみたんだけど、私は焼いた方が好きだったな。でも乾燥する九州とお寿司、お寿司には九州醤油、九州醤油他に使わないもん、まあ、お寿司だね、お寿司とかなんかそういうさ冷ややっことか、ね、調味料で何か料理に入れること入れるよっていうよりかは、そういう お刺身とかお寿司とか冷ややっことか、そういうなんかかけたりつけたりするとき、そういう感じでそういうのでしか使わない。うん、調味料では使わない、料理の中になんか使うってしてないと思う、多分お母さん使ってるの普通の醤油だと思う、それは。シナモン投げて、ありがとう、ありがとうございます、嬉しい。シナモン、シナモン可愛いよね。九州醤油美味しい。お刺身とか食べるときは九州醤油がいい、あったら
た長い髪ちょっと待ってどこだめっちゃ目にかかってた微妙者やめてないよでも今回このシナモンとクロミちゃんとプリンくんしかいないからこの3キャラの中でだからだからシナモンカタラーナ作ってカタラーナはちょっと作れないバーナーがないと無理バーナー持ってない油もないといけない持ってないよバーナーがいるカタラーナクリームブリュレみたいなもんだよあれ似てるわ方法そんな味もそんな感じカタラーナの方がよりアイスに近い感じかなもっと冷たいでもほぼほぼ一緒積み切らなきゃだ後で切ろっかな爪長いの無理なんだよね私なんか爪長いと邪魔でしかなりたくなくて切りたくなっちゃうジェルネイルしない理由の一つもそれなんだよねジェルネイルするとさ自分で切れないじゃん爪ジェルネイルごと切らないといけないしそんなのしたら爪がそういうことになっちゃう切れないからなんか爪のなんかこのなんてタイツがなんか合わないのかジェルネイルさ1、2回目はちゃんとついてるんだけど3回目とかなったらなんか急にポロって取れちゃうんだよねちょっと経ったらそれでもう向いてないんだよなジェルネイルするのだからしてないそれ長いの耐えれない結構さ1ヶ月ぐらい伸ばしっぱなしとかでだからさジェルネイルってつけてさ切って、ま、ジェル付け替えてでそっから1ヶ月経ってまた変えてみたいな感じだからさ1ヶ月って結構伸びるじゃんその状態をずっとキープだよちょっと嫌だな切りたくなっちゃうバツマルくんとか投げてもどこにも変わらないあそうなんだよバツマルくんそうシナモンはシナモンだけみたいなプリンくんはプリンくんだけクロミちゃんもクロミちゃんだけそうカウントされないんだよね確かえ合ってるよね私ちょ間違ってたら怖いから確認しとくわ今から確認するちょっと待ってあうんそうカウントされないどのキャラクターもそのキャラクターだけのうんそのキャラクターだけが反映されるシナモンだったらシナモンだけプリンくんだったらプリンくんだけクロミちゃんだったらクロミちゃんだけみたいなそんな感じですそうですねそうなんだよ、ね、可愛いけど他のギフトも反映されないんだよね。てかどのギフトも可愛い。クロミちゃんの可愛いこのこのなんかハートがついてるやつ。クロミちゃんって感じ本当。このプチクロミあのギフトじゃなチャレンジからもらえるこのクロミちゃんのギフトも可愛いめっちゃ可愛い座ってるやつ。可愛いクロミちゃんも可愛いけどさ今回集めてるのはしな。迷ったんだけどねシナモンとクロミちゃんどっちも好きでこのクロミちゃんちょっと待ってハートのさクロミちゃんアニメって書いてるやつ
くるみちゃんの頭巾のドクロマークがウィンクしてるんだけど、かわいい、かわいい。でもシナモンもかわいい。シナモンはこの目の色が好き目の色が好き、かわいい。くるみちゃんも好きなんだけどね。迷ったの、本当に迷った。くるみちゃんもかわいいもんだって。かわいい。どっちも好きなんだよね。プニコももちろんかわいい耳上げてんのかわいいな、上がってんのかわいい。今日食べてない、食べようかと思ったけどやめた。ずっとこの背景がいいなサンリオの可愛すぎる。終わっちゃうんだけど、終わっちゃう。9日までだっけ、あと6日で、あと1週間ぐらい今日入れて、あと6日で終わっちゃうよ。可愛い背景がいいね。サンリオ背景めっちゃ可愛い、いいわ。集めるとシナモンのぬいぐるみか何か。集めるとなんかゴールが2個あってさ、ゴール1がそのアバターがもらえるんだよね。その私の名前が入ったシナモンのアバター、シナモンで達成すると。でゴール2がなんかグッズの詰め合わせみたいな感じじゃなかったっけな。うん、グッズの詰め合わせって感じです。さっきはキャラクター写真上位10人、いや違う、これは違う。上位10人だったらコヒメンがいる、9位だから。これは違います。ピアノ、スイートピアノ、マイスイートピアノじゃん。ピアノちゃんとかさ、ケロッピとか順位ないじゃないはず。タキシードさんももうちょい下じゃなかったっけな、順位高いけど。あんま覚えてないや。タキシードさんも結構人気。あとのキャラは入ってる気がするけど順位ない。あ、バツマルくん、バツマルくんも違うかも。ちょうどコメントで見えてなかった。韓流キャラの FPS やだな、ちょっとやりたくないかもしれない。韓流キャラ戦わせたくない不人気キャラばかり。いや人気だよ、どのキャラも人気なんだけど、10位以内、全員が10位以内ではないと思う。ではない、人気だけどね。バズマルコとかも普通に人気だよね。ケロッピとか結構人気、ピアノちゃんも人気だし、竹城さんも人気、人気だけど全員が10位内ってわけだな。人気ではないね。ピンクの羊、ピアノちゃん、マイスイートピアノちゃん、マイメロのラメロのあのお話で出てくるキャラクター。京子さん超元気そうに言われる。何かいいことあったら、何かいいこと特にいつも通りだけどな。超元気そうに見える、超あんま変わんないよ普通いつもと今日のいいことか、 PC を頼んだぐらいかな。でまだお金払ってないからな、買ったではないけど、ちょっと明日払ってくるって。
まだ振り込んでない、振り込みしなきゃいけない。でもね、コンサート終わるまでは使えないから、ちょっといろいろと設置ぐらいまではいけるかな。でもゲームはしない、あんましないつもりでいる。コンサートが終わったら、コンサートが終わっていろいろ落ち着いたらゲームしようかな。エビのカフェも行きたいな。あれ東京タワーだっけ、でやってるやつ。元気持ち、いや元気持ち歩かないよそれ。振り込みの、あの普通に持ち歩かないでできる。インテルと AMD、コア i7、 インテル、インテル、インテル。え、迷ったんだけど、なんだっけ、なんだっけ、その AMD のやつの方、それのなんて読むんだっけあれ、なんかそれの7のやつ、そう、それ、それなんて読むのそれあ、ライゼン、ライゼンってなの、それとか言ってた、絶対伝わってなかったよねライゼン、ライゼンの7、ライゼン7、迷ったんだけどインテルにした。な、調べてみて。よく聞くのはインテルだけど、怖いなんちゃらみたいなよく聞くけど、結局どっちがいいか分かんなくって、でもインテルの方にしちゃった。なんかなんだっけ、そ見たんだよね、いろいろ調べてさ、なんかマルチコアなんだっけ、その、あ、そうそう、ゲーム、ゲームだったらそっちがインテルの方がいいけど、なんか他のさ編集だったりとか、そういうなんかいろいろなんかそういう感じのことをゲーム以外になんかそっちだったら AMD の方が向いてるっていうのを見た、調べたんだよねどっちがいいか分かんなくって。コアコード、私コア、なんかねスマホの FPS ちょっと苦手でやんない。スマホの FPS はちょっとさ操作が難しい。画面内にこうなんてボタンがある、なんてそのなんかなんか難しくって、エペのやつも一緒入れてたんだけどもうやってないね。あれちょっとほんのちょっとしかやってない、エペ何回かしか、本当に片手で収まるぐらいしかプレイやってない。全然やってるんや、なんか慣れなくって、その画面内にボタンがあるの、操作のボタンがあるのが。コントローラーがあるのがいい。コントローラーで買ってないからまた買わなきゃな。コントローラーとあと買うのは、でも大体選んでる、コントローラーとキーボードとカメラ、これを買わないといけない。ゲーミングチェアいらないでしょ、もう椅子あるもん。ゲーミングチェア買ったところで入んないよ入らない。
キーボードあった。キーボードはね、そうだ、あの別のサイトから買う。キーボードはその PC 買ったところとは別のところで買うから。でも違う違う、ごめん、めっちゃ乾燥して風が当たって乾燥する。どれかが決めてる、キーボード、キーボードと、あとマスパッド選んでない、忘れてた、危な、測らない、測らないとと思って測ってなかった。それしなきゃだ、マスパッド買って、あマスパッド、あマスパッドも決めてるか、買うところ、どうしようかな、いつ行こうかな、明日、明日、明日、いや、いつ行こう、とりあえずマスパッドがあって、うん、まあでもそんなすぐ買わなくても、すぐ使わないし、 PC 時間ある時に買おう。忘れてるもの大丈夫だね。ヘッドホン買わない、あそうだ、イヤホン買う、どれかの決めてなかった、忘れた、危ない。イヤホンあるのあるんだけど、ちょっとさ300円のイヤホン使ってるからな、さすがに買い替えようと思ってちゃんとしたのを買おうと思って、それ買おうとしてたんだった。それまだどっち買うか決めて、なんか2択ぐらいに絞って、そっからどっちかをまだ決めてない。それを買って、あとコントローもどれにするか選んだでしょ。キーボードも選んだし、そんなもんか。ランケーブ、あランケーブ買った。パソコン買うのと一緒に、PC フル稼働すると質問が、あ上がると思う、上がりそう、めっちゃ目が乾燥するんだけど、そんな今日風当たってる、なんで目薬してこうかな、めっちゃ目が乾燥する、いつも以上に乾燥する、いつも以上に扇風機が当たってるのか、よいしょ。するや、しないやつ、するやつ、ちょっと痛い目が目開けれなくなるから、使ってた時期もあるんだけど、めっちゃなんかスッてするやつ、刺して、うせ刺して目が開けられなくなるから使ってないもう何もないやつ、そういうのがないやつ使ってる。なんか持ってたんだけど、その花粉症ひどかった時に目薬買って結構強いやつ持ってたの、買って使ってたんだけど、目が開けれなくて、最初こう目薬さしてちょっと置かないと開けれなくて
やめただから。あ、そう、コンタクトのやつ、コンタクトのドライアイのやつ。そう、あとコンサート、そのステージ立ってるさ、ライトがすごい当たるからさ、ライトの光が目に入ってさ、めっちゃドライアイになるのね。目がなんかこう瞬きできない状況になるの。なんかドライアイでなんか瞬きしないでこう涙を出すみたいな感じになっちゃうんだよね。それで絶対にいる、目薬は最後の方とかそう目が痛くないし、コンサート終盤公園とかも、公園の方がなるかもしれない、ライトが近いから。しかもその時さ、両目がなるわけじゃないんだよね、片目しかなんないの、片目だけ泣いてるっていう。それはね、ドライアイもし公園とかでなっててもドライアイなんで目を押さえてたらドラゲーなんだなと思ってて公演の最後のお見送りとかそのくらいの時ドラゲーと戦ってるいつもそう。あれはね、泣いてるんじゃなくってドラゲーなんだよね思う時ができなくなる。コンタクトしてるメンバーとかだとミスターとかも時々立ってるのもいるミスターもコンタクトだからコンタクトしてるどうしてもなる。ピアノの方が良かった、なんでないじゃん、みんなどうしたってなっちゃうかもしんないじゃんただのドライアイだよっていう最近ドライめっちゃドライヤーなんだよね。普通に劇場とかじゃなくてもコンサートじゃなくてもレッスン中とかになんかドライヤーすぎて瞬きができなくなってみたいなある最近めっちゃドライヤーだわ、やばいな、定期的に目薬させるんじゃないと。どうして泣いてるかと思うじゃん全然そういう場面じゃなくてもなっちゃったりするからな。そういえば自分劇場公演終盤ドライアイで泣いてる、やっぱそっち側もなるんだ。確かに一個もライトが向かないわけではないからな、客席側も向いてるから。そっか、しかも劇場だと結構近いしね、ライトの距離感が、ファンの片側も確かに確かになりそう。現場も近いからさ、いつもコンサートよりかさ劇場の方がこう屋根も上、屋根じゃないな、天井か、天井も低いからさ、いつものコンサートよりかはね、ライトが近いから距離が
美味しくてドライなんで。あ、結構あるんだね、そういうファンのことも。一回目やられたことある。なるよね、やっぱ。それがよくある感じかな。メンバー顔は。どこ向いてても大体さ、こうライトが目に入るじゃん、ライトの光が。そう、踊ってない時とかでもさ、正面とかさ、 MC 中とかでもさ、こう正面からライトが映ってるわけだからさ。武道館お客さんとしても初めて。武道館に行ったことは一回もない。お客さんとしてってどう、ん、お客さんとしても行ったことがないっていう意味。行ったことない、一回も行ったことない武道館。でも全然行ったことないよ、いろんな、なんかそのこう見に行く側として行ったことは全然ない、コンサート会場に。全然ないです、基本初めて行くところだから。初めて、なんていうの、初めてそこのステージに立つことが多い。ステージに立つ、すが、その会場に行くこと、間違えた、ステージに立つはもちろん初めてだわ。違う、間違えたわ、言い方を。あの、そこの会場に行くことが多い。 SSM とか、それまで埼玉行ったことなかった。その東京に行ったことすらなかったから、エイトに入る前、東京ずっと行ってみたかったんだから。東京いつか行ってみたいみたいな感じだったんだけど、知ったことなかった、それまで。基本どこも行ったことないよ、その東京ドームシティホールとかとかも。その中がコンサートやったけど、そのコンサートで初めて行ったし、それないしな、コンサート見に行ったことがほとんどなくって、自分が。ないね。武道館ももちろん初めてだし、だから今まで立ったとこ基本初めて行くって、ね、ステージに立ったところ。初めて行くって会場がほとんどない。なんかお客さん側として行ったことほとんどない。スポーツ観戦は、あとね、小学生の頃にバレーボールを1回だけ見たことがある、V リーグの。あ、おいたつおの会場、あの会場は一回あったかな、シンクロにしやった。あそこだっけな、記憶がないんだけど、私がなんだっけ、子供の日の時に載せた写真、あそこ、あれどっかのなんかそういう感じのところのさ、あんなところのところなんだよね、ところのところ。あれ違うのかな、一国乱視方じゃないのかな、わかんない。行ったことありそうな気もするけどな、あそこだったら。いつ載せたっけ、子供の日っていつだっけ。どれだっけ、子供の日、子供の日っていつだ、5月5日か、全然。これか、これどこだ、昔の画像すぎてわかんないんだけど、記憶がないよ。あそこどこな、あそこなんていう会社だっけな、なんかここかなみたいなところはあるんだけど、
かもしれないわ。いちごグランシアター、あ、私ここ普通に、ああ、え、ここだったのか、記憶がないんだよな。でもちっちゃい頃すぎて、記憶がないんだけど、記憶ないんだけど、私あったかも。ここはあのね、このここさ、いちごグランシアターあるところがさ、あのオアシスっていうところなのね。オアシスっていう場所で、ここはね時々行ってたんだよね。オアシスタワー、オアシスは行ってた、結構よく。なんかね、ここね、ファミリーマイクじゃない、あのなんだっけ、なんだっけ、え、でもなんかそのちっちゃい子向け、ファミリー向けのなんかいろいろやったりとか、フリーマーケット、フリマ、そう、なんかさ、なんかそのちっちゃい子、うん、家族なんて、なんかそういうなんかこうちっちゃい子向けとかのさ、こう親子でいろいろやるようなやつとかさがあったりとか、定期的にあったりとか、フリーマーケットがあったりとか、なんかそういうのがね定期的にあったんだよね。だから行ってたんだよね、こう時々やってる時に、家族でお母さんと妹たちととかで行ってて、それで行ったりとかあった。で、ここのいちごグランシアターにも行ったことがあるわ。発表会みたいな感じで。絶対ここさ、いちごグランシアターのさ、楽屋だと思うんだよな。記憶がないんだけど、でも。本当にそこかは知らないんだけど、知らない。覚えてないから、合ってるかわかんないけど、そんな気がする。覚えてないしな、その時の記憶なんて。この子供の日の時にあげた写真、チョコグランシアとの楽屋な気がする、なんとなくね。これ何歳の時の写真だ、私これ2006年ってことかな、2002年生まれだから4歳、4歳の、でこの時は3歳か、9月だから3歳、発表会みたいな感じの時で、確かイジョブランシアトでやったのか、多分それで。ここはね、よく行ってた、オアシスは。よくってほどじゃないか、時々行ってた。よくはちょっと思ってるわ。時々。なんかその、クリームが開催されなくなってから行ってないけど、全然。もっと一人っ子。いやね、この時はもう妹生まれてるね。また。3歳差だから2005年生まれ、2005年7月なんで、誕生日が生まれてます、2人だね。金木犀の香り、金木犀の香りさ、私さ今まで全然知らなかったんだけど、なこれが金木犀の香りみたいな、これは知らなかった、こないだ知って、これ金木犀の香りだったんだって気づいたんだけど、ずっとさ、私なんかすごい、なんか小学校の時とかにさ、匂いがするボールペンとかあるじゃん、あれのリンゴの匂いがするボールペンがそう気に入ってて使ってたんだけど、なんかその匂いがめっちゃするなと思って、それが金木犀の香りだった、この間気づいた。
もらったことないから、この香り金木犀の香りだよみたいな言われたことなかったから知らなかったよこれ金木犀かと思ってた。それでなんかね、リンゴの匂いがするボールペンがあって、香り付きのボールペンみたいな、流行ってね、小学生ぐらいの時にリンゴの匂いがするボールペンを持ってたんだけど、それが気に入ってたんだけど、そのね、リンゴの匂いがするボールペンの匂いがする、あのリンゴの匂いのボールペン、キモクセの香りが一緒だと、リンゴの匂いの匂いのボールペンの匂いとキモクセの香りが一緒の匂いがする、だからすごい懐かしく感じる。なんか小学校ぐらいの時思い出す、それ気に入ってたから、いつもそのリンゴのボールペン思い出す。金木犀、金木犀にやる。ずっと何の匂いだろうと思ってた。そう、リンゴのなんかボールペン、リンゴの匂いがするボールペン、金木犀の香りだっていうことで、ほんとつい最近気づいた、つい最近ほんとに先週ぐらい。リンゴの匂い、そのボールペン思い出すんだよな、だからその匂いがすると、あ、懐かしいと思う。めっちゃお気に入りだったの、そのボールペンが。具体的にキモクセの香りってどんなの？だからリンゴのボールペンの匂いだよ。で、リンゴの匂いがするボールペン。え、その匂いがする。なんかそのさ、匂いがするボールペンとかさ、そのペンってさ、なんかちゃんとその匂いがするわけではないけど、あ、言われてみればその匂いがするなって感じじゃん。そんな感じだから。わかるかな、なんかで言われてみればみたいな、その匂いするじゃん、わかる、言われてみればみたいな、なんか、あ、やばいやばい、カメラが、あ、危な、すごいことなったんだけど、最悪すぎるカメラどうなってんのこれ、引っ掛けちゃったか、ちょっと待って、危な、え、ちょっと今すっごいことなってんだけど、三脚が、どう戻したら、こうかで、これを立てて、あー、ゆるいのね、ゆるいのねそういうことねゆるいのね、ここが、あー、なんでゆるいんだこんな、私結構締めてあるはずなんだけど、なんか緩んでたのかな、携帯の重みで下がっていっちゃってた。いや、三脚食えるわけじゃなくって、その三脚のもっと上の部分だね、上の三脚じゃない、その曲がった部分、今何もつってないの、大丈夫だよね、水ついてもここら辺ないしね、よかった、コンサートの資料とか置いてなくって危ない危ない、ペンケース取ろうとして、筆箱取ろうとしたらさ、ここの三脚の後ろに置いててさ、三脚触っちゃって、うん、大丈夫、入ってるんだよね、匂いがするボールペンじゃない、これはペンか、普通のマーカーだ、もうなんて書いてるか、もう全部剥がれてて見えないんだけどさ、ここほら、ちょ、若干さ、ほら、わかる、若干残ってるだけどな、全部剥がれてて何書いてるかわかんない、何書いてるかわかんないんだけど、確かこっちがスイートポテトで、なんだっけな、なんか、なんかの匂い、あ、スイートポテトだ、芋の匂いがする、さつまいも、
からん、なんだこれ。なんかこういう、こういうのってさ言われてみればわかるぐらいじゃん言われてみたらその匂いするなみたいな。だからそのだからキノクセの匂いもリンゴの匂いって言われればリンゴの匂いするなって感じそんな感じだよ。え、これ何の匂いだろう、気になるんだけどさ。そう、これなんか調べたら載ってると思う。なんで調べたらいいんだろう。でもね、スイートポテトなの覚えてんの、片っぽは。これなんか分かんなかったよ、匂い嗅いでも。でもね、これもね、スイートポテトみたいな匂いがする。甘い匂いがする、分かんない。あ、え、これだ、これだ、調べたら出てきた。匂いがするマーカー、スイートポテトで調べたら出てきたんだけど、こんな適当な調べ方で出てくるの。な、何の匂いだろう、匂いが分かんない。あ、こっちがやっぱスイート、あ、クッキーらしい、クッキー、これスイートポテトで。あ、55分、本当だ。ちょっと風で、あ、言われてみろ、うん、芋っぽい匂いもするけど、クッキーの匂いもするわ。そうかね、今気づいた、もう忘れちゃった。こんなもうプリントが激しすぎて13位からランキング読まーす。13位、筋肉愛好家さん、ありがとうございます。12位、ジョクスノさん、ありがとうございます。11位、アキヒコさん、ありがとうございます。と10位、ユーマカコ熊本さん、ありがとうございます。長い髪がいる、まだ伸びてきたな、今度病院行ってきてもらおう。今10位読んだよね。次9位、バトニーさん、ありがとうございます。と7位、違う、8位8位、トアさん、ありがとうございます。で次が7位、マルさん、ありがとうございます。6位、香港の春マットマーク、教科書さん、ありがとうございます。5位、トシノリさん、ありがとうございます。4位、ヒューガナッツ、キョカタムズさん、ありがとうございます。次3位、フロマンさん、ありがとうございます。2位、グランツアットマーク、キョカタムズさん、ありがとうございます。そして1位がトッシーベビーアットマーク、以上、あ、間違えた、アットマーク、キョカタムズさんありがとうございます。ありがとう、ありがとうございました、ありがとう、ありがとうございました。明日の配信何時にしよっかな。明日ちょっとレッスンの合間でなんかできそうな時間がすごくあるからなんかめっちゃ空く時間があるんだよね。そこで一旦しよっかな。何時ぐらい、お昼ぐらいに一回やるかも。なんかご飯食べながらとかやろうかな。お昼ぐらいにご飯食べながらでやるかも。で夜もやるつもりでいるけど、間に合うと思うけどな、夜できると思うけど、ちょっとレッスンが長引いちゃったらできないかも。長引いちゃったらできそうなければまた言います。お昼はしようかな、一旦お昼、昼もできそうな時にお昼ぐらいに、12時前後でやると思う。ビール食べよっかな、そこで買ってきて、買いに行ってレッスン終わって、そうしよっかな。うん、夜はちょっとできればするって感じ。ちょっとわかんない、何時に終わるかわかんないから、レッスンが終わる時間によります。こんな感じかな。でも1回目はお昼ぐらいに行ってると思うので、明日めっちゃ早起きだからな、起きないとちゃんと今から練習して
早起きだ。夜配信、夜配信で何時からできるか分かんない。そもそもできるかがちょっと明日が微妙なところだ。レッスン次第って感じです、明日の夜は。じゃあ、あ、もうちょっとある、20秒。じゃあ明日はそうだね、1回目配信はお昼ぐらいに多分やってる、レッスンの合間にします。じゃあありがとうございました。また次友下のお昼の配信かな、そこで。じゃあまたね、ありがとうございました。バイバイ、おやすみなさい、また明日、おやすみ、バイバイ。